いや、お前ら教育の無償化なんかできんやろうと言われるかもしれませんが、歯を食いしばりながら僕らは知事市長としてやってきました。財政も厳しい中で全国に先駆けて私立高校の実質無償化っていうのをやったんです。これやってね、よかったなと思ったのが、前田選挙の時いろいろ活動してたらお母さん寄ってきてくれましてね、いや吉村さん、今日ちょっと一言ありがとうって言いたくて来たんです。これシングルマザーのなんだけど、子供3人、そのうちの1人が私学に行くことができました。行きたい学校に行くことができました。大阪で私学無償化やってるから行くことができたんです。ありがとう。その一言だけ言いたくてここに来たんです。言ってくれたんです。まあ嬉しくてしょうがなかったです。政治が妙に過ぎるなと思いました。こんな社会を作っていきたいんです。退職金4000万、8000万なしにして、本当にね、良かったなと思いました。それぐらいじゃないとやってられない、本当に。